はい、皆さんどうも、なるみなのかです。ツイッターにてレベル70になったハルトを遺跡で使いたいとのリクエストをいただきました。ということで今回は情報修正で火力が大幅に上がったハルトを普段使いでき、かつ古代王の地下遺跡をスキル1オートで安定踏破できる構築例をご紹介します。特に序盤の階層ではたくさんの階でそこそこのスコアを叩き出せるため、ルート選びの自由度がかなり高いほか、地下50階のチョコたちだけでなく、強敵の魔のガルム、サンレイエ、フィルアーもオート討伐が可能っぽいことも確認済みということで、割と普段使いしやすいパーティーだと思います。なお装備に関してはハンターズギルドの通常請負仕事報酬の製作所にて作成可能な装備のみを使用。キャラクターに関してはコラボキャラやフェス限キャラは使わず、工場ガチャにて入手可能なキャラのみを使用ということで、構築難易度はかなり低めだと思います。左からホムラ、ドミニク、ハルト、ククル、フェリーツェ、この順番に並べてください。全員覚醒済み、ホムラは第二覚醒済み、レベルは上限まで強化済みです。今回はスキルに比較的癖が少ないキャラを多めに使っていることもあり、装備を調整すれば他のキャラに入れ替えやすいポジションも多いので、ぜひお好きなキャラを使っていただければ嬉しいです。特にククルのポジションは一番他のキャラへ入れ替えやすいと思います。なおククルを他のキャラに入れ替える場合、キャラによってはドミニクを左から4番目の位置に、そしてククルの代わりに入れるキャラを左から2番目に持ってくるように入れ替えた方が安定するかもしれません。ハルトの装備は武器が旋風と旋風、防具がガーダーとガーダー、アクセサリーが反撃の腕輪と反撃の腕輪。もともとハルトはスキルをはじめ能力が非常にシンプルで癖がないのが特徴でした。癖がないせいで以前は正直ハルトが刺さる場所がほとんどなく使いづらかったのですが、2019年8月の情報修正で攻撃力やスキル1のダメージアップ倍率が大幅に上がったことで、通常攻撃もここぞという時のスキル攻撃も非常に強くなったため、ようやく活かしやすくなった気がします。ただ防御面が少々心もとないのは変わらないため、ガーダーで HP などを強化しました。また旋風で移動力を上げたほか、反撃の腕輪で反撃率をアップしました。反撃率を上げたのはハルトの反撃が発動することでクリアターンを短縮できるフロアがいくつかあったためです。ホムラの装備は武器が旋風と旋風、防具がライトスーツとライトスーツ、アクセサリーが黄色い宝石と黄色い宝石。ドミニクの装備は武器がウィングドスピアとウィングドスピア、防具がライトスーツとライトスーツ、アクセサリーがスピードリングとスピードリング。ククルの装備は武器が旋風と絆、防具が賢者のローブと賢者のローブ、アクセサリーがスピードリングと黄色い宝石。フェリーツェの装備は武器が絆と絆、防具が賢者のローブと賢者のローブ、アクセサリーがスピードリングとスピードリング。今回の構築のポイントの一つが思い切ってフェリーツェの速さを上げまくったことです。これにより強敵の魔の三霊影をオートで安定クリアしやすくなりました。またフェリーツェのスキル1デザートタイムは使用後速さを大幅にアップする効果もあるのですが、今回の地下50階ではいつも以上にその効果を生かした立ち回りになっていると思います。環境設定に関してはオート設定のスキル1発動がオンになっていることを確認してください。まずは地下1階、今日の相手はあいつらか。では戦闘開始。ドミニク、仲間たちと共に宝箱獲得ボーナスクリア。ホムラ、前に出て応援じゃ。1体目のコボルト撃破。フェリーチェ、デザートタイム。2体目を撃破。ククル、3体目を撃破し最大ダメージボーナスクリア。勝利ターンボーナスクリア。合計スコアは満点の185。
地下1階で確実に満点を取ることにより残りのフロア選択の自由度が上がってくるはずです。ここから地下50階に到達するまでには様々なルートの選択肢がありますが、今回の動画ではその一例をご紹介したいと思います。2つ目のフロアは地下13階。今日の相手はあいつらか。地下13階は最大ダメージボーナスを取らなくていいフロアな上、敵の数が少なく高速クリアしやすいので、いろんな編成で簡単に満点を取りやすいフロアです。では戦闘開始。ドミニク、仲間たちと共に宝箱獲得ボーナスクリア。ホムラ、1体目の敵を撃破。フェリーチェ、2体目を撃破。ククル、ハルト、敵が動いて、フェリーチェ、ドミニク、仲間たちと共に。ホムラ、ククル、3体目の敵を倒し、勝利ターンボーナス、被害抑制ボーナスクリア。満点を取って合計スコアは415。3つ目のフロアは地下30階です。僕の実験に最後まで付き合ってくれるよね。では戦闘開始。ドミニク、仲間たちと共に宝箱獲得ボーナス、2体同時撃破ボーナスクリア。ホムラ、フェリーチェ、敵が動いて、全然力が足りてないな。ククル、1体目の敵を撃破。ハルト、ドミニク、仲間たちと共に。ホムラ、フェリーチェ、2体目を撃破。今はこの勝利を喜びましょう。勝利ターンボーナスクリア。ここも満点を取り、スコアの合計は695。4つ目のフロアは地下44階。では戦闘開始。ドミニク、仲間たちと共に宝箱獲得ボーナスクリア。ホムラ、1体目のダークヘモジー撃破。フェリーチェ、ククル、2体目を撃破。ハルト、ダークヘモジーが動き、ドミニク、仲間たちと共に。ホムラ、フェリーチェ、3体目の敵を倒し、ククル、ハルト、反撃で倒し、頑張ったな。勝利ターンボーナス、生存人数ボーナスクリア。合計スコアは1125。それでは地下50階に挑戦しましょう。さあ、戦いも実験も大詰めだよ。今回の構築では1ターン目のククルがヘルハウンド相手にクリティカルを出すかどうか、2ターン目のホムラの強炎山でチョコに移動負荷や攻撃負荷が入るかどうか、各キャラの攻撃にチョコが反撃するかどうかなどで立ち回りが少し変わってきます。ただどのような形になろうとも結果的には勝利できるはずで、報酬が受け取れると思うのでご安心ください。そしてもちろんハルトもしっかり活躍してくれるはずです。ドミニク、仲間たちと共にサンライトスフィア、宝箱を獲得。ホムラ、フェリーチェ、デザートタイム。ヘルハウンド1体目撃破。チョコが動き、ヘルハウンドが動いて、ククル、ハルト、ヘルハウンド2体目撃破。アーチメイジが動き、フェリーチェ、1体目のアーチメイジを倒し、ドミニク、仲間たちと共に。ホムラ、
チョコは動かず、ククル、下がれ、ハルト、俺が行く、ダンのダン、アチメージ2体目撃破、フェリチェ、デザートタイム、チョコを撃破し、地下50階まで踏破完了。ここからは強敵の間に挑戦した場合をご紹介します。まずはガルム、反撃するかどうかによっても変わりますが、だいたい3ターンでクリアできると思います。僕の実験に最後まで付き合ってくれるよね。フロアの全体像はこちら。このフロアは結構敵が多いですね。では戦闘開始。この力、ドミニク、仲間たちと共に、ダンライトスフィア、宝箱を獲得、潰されたホムラ、前に出、応援者、敵一体目を撃破。はい、ここら辺で反撃があるかどうかっていうのによって後のガルムの動きが変わってきます。テリーゼ、デザートタイム、ククル、根性なる者に裁きの光を、下がれ、ハルト、俺が行く、終わりだ、やられ、隙だらけだな、ケリッチェ、デザートタイム、この力、ドミニク、仲間たちと共に、ホムラ、裁かれた、ククル、思いっきりいくわ、下がれ、ハルト、俺が行く、3の3、ガルムを撃破。残すところ、ザコの敵が3体。フェリチェ、デザートタイム、ドミニク、サンライト、仲間たちと共に、潰されたやつ、ホムラ、応援者、ククル、自分の哀れを呪いなさい、最後の敵を倒し、今はこの勝利を喜びましょう。強敵の間、ガルムクリア。続いては強敵の間三連営にこの編成で突っ込んでみましょう。よそ見をするな、行くぞ。フロの全体像はこちら。負け負け、ハウメア、フラグメが4体、エリス。では戦闘開始。ドミニク、仲間たちと共に、宝箱を獲得、潰されたホムラ、応援者、負け負けの攻撃、フェリチェ、デザートタイム、ここでエリスを倒せた時点で勝ち確定みたいなもんですね。ハウメア、ククル、根性なる者に裁きの光を、下がれ、ハルト、俺終わりだ、ハウメア撃破。君は本当に無力だよね。大した傷じゃない、フェリーチェ、デザートタイム、この力、ドミニク、仲間たちと共に、潰されたホムラ、仕留める、ククル、逃がさないわよ、下がれ、ハルト、弾の弾、負け負けを倒し、悪くない戦いだ、強敵の間三連営クリア。強敵の間ペルアーにも突入します。心配いらないわよ、私が守ってあげるわ。ペルアーはターンごとに物理攻撃と魔法攻撃のどちらかを遮断します。奇数ターンは魔法攻撃のみ有効、偶数ターンが物理攻撃のみ有効となっているようですね。ペルア、物理攻撃を遮断、ドミニク、仲間たちと共に、宝箱を獲得、ホムラ、一体目を撃破、フェリチェ、デザートタイム、二体目を撃破、大した
ククル3体目を撃破ハルト4体目を倒し心配な反撃で5体目撃破テルア魔法攻撃を遮断状態異常ばらまきまくり普通の強敵よりだいぶ弱体化されてますねフェリーゼ最後の雑魚敵を倒しドミニク現在は物理攻撃のみ有効な状況ですホムラククルハルトペルア今度は物理攻撃を遮断フェリーチェあ今物理攻撃無効中なのであまりダメージは与えられませんドミニクホムラククルハルトここまでだテルア魔法攻撃を遮断フェリーチェドミニクホムラククルそして最後はハルトがとどめ強敵の間テルアークリア、ではそろそろお別れです最後までご視聴いただきありがとうございました。